皆さんこんにちは。目から鱗の時間です。パーソナリティのウェチとゆみちゃんです。24時間常時放送のインターネットテレビシャナル TV がお届けする目から鱗。今輝いている人の人生の転機のきっかけ、まさに目から鱗が落ちた瞬間を紹介し、ご覧いただいている皆さんの人生の転機のヒントにしていただく番組です。はい、何事もなかったかのように始まりましたけど、テイク2なんですよ、ねえねえ。いやあのね、はい、IT 系の人って IT 系の人、そうそう、はい、なんか、なんで食べてるか分からへん。でもほら、寺園先生とか、うん、まあ、寺園さんの場合は、うん、あの学校があるじゃない。学校がある。で、僕も、うん、IT 系や言うてで、僕 IT 系でした。いや、IT 系って言ってたら、うん、え、うちってどうやって何やってる人っていつも言われてたんやけど、最近講師になってから、うん、ああ先生ね、うん先生ね、でちゃんと納得する実態があると分かってくれるんやけど、うんうんうん、IT 系の人何やってるのっていう感じにどうも思われるのよ。まずスティーブン・ジョブズとか IT 企業の社長って言ったら、うん、なんかすごい社長なんか、うん、ただ言うてるだけなんかなんかよく分かれへんっていう感じで思われてるの。不思議やなと思って。でもサイバーエージェントとかね、 IT 系でしょ。でもめっちゃすごい社長。うんうん。だからその辺のところが、うん、IT 系ってチャラいのかすごいのか、うん、僕にはよくわからない。それは思い込みじゃないですか。いや思い込みっていうか、え、実際ね、ほんとよう分からへんよ。なんでこんなんなるんやろ。面白いね、ウェッチって、うん、いや真ん中ところもあるとは思うんやけど。で、僕はどの辺に位置します。僕はあの一番下。なんでやねん。末席です。なんだほんまにもうねえ、そんなすごい人なのに、うん、だからそういうことを、うん、もうちょっと思ってたから、うんうん、で一体そういう実態ってどうなのかな、うん、あ IT 系の人も毎日ってどうなのかな、うん、日々どうなさってんのかなっていうことを聞きたくてね。めっちゃそこが急に気になったん。気になってね。へえ。でも僕 IT 系でしょ。僕 IT 系やけども、うん、小市民やし意味が分からへん。分からへん。切り口が今日また分かりにくいな。 IT 系やけど立ち食いそば大好きな、うん、あのただのおっさんなんで。いや、みんな食べるでしょ。いや、でも IT 系の人なんか立ち食いそばなんか食べへんのじゃん。なんかフレンチトーストかなんか朝食べてるから。あら、思い込みいっぱい入ってますよ。まあそんな感じで今日もまた進めていきたいと思います、はい、一旦コマーシャル、いってらっしゃい。おかえりなさい。はい、先ほどから IT って言ってるあの IT アドバイザーの片山さとしさんに来ていただきました。よろしくお願いします。片山です。通称てっちゃん。てっちゃん。まあ、あれ、あの鉄っていう字、あの鉄学の鉄。そう、鉄学の鉄、はい、で、さとしって読むって珍しいんじゃないですか。まあ、あの一応あの最近 IME さんが覚えてくださったので変換はできるという、はい、変換できるんやね。いやんとしてくれる。そうなんやね。してくださる。 IME って分かんなかったですけど、本人の解説いるんちゃいますか。そうそう、まあ、IME2016 って、ね、うん、あの辞書なんですよね、うんうん、すごい、さすが、もう来ましたよ、はい、開いてきました、はい。で、まあ、あの写真なんかあるんですか、はい、なんかちょっとカッコつけた写真とかいろいろある。IT 系の社長って、うん、あのこんななんかよく写真撮ったりしてるじゃないですか、はい、うんうん、あれ真似てる。あの一応写真家さんの方に撮っていただいたんですけれども、 あれはあの関西空港で撮ったと。しかもあれ喫煙室ですね。ああそうなんだ、ね、はい、っていう裏話をしていいのかどうかちょっとあれなんですけれども、あ、まあ、かなり腕がいい方で腕の立つ方でしたね。であの先ほどの僕の疑問なんですけども、はい、IT 系の人って、はい、あのどういう毎日を送ってるのかわからないっていう質問にちょっと対してあの一つずつ答えていただく。朝はどうなさってますか。そんなとこから来んの。いや、そんなやったらさ、1日帰ってもうたこう、入ってもうたやん。1日朝と、え、例えば10時ぐらいにしか起きひんとか、いや、私はあの朝早起きですよとか、あの今の
入ってるところがどうしてもサーバーの監視の業務をしている監視の関係で、データサーバーですよ、サーバー、どうしてもちょっとシフト勤務になるので、朝5時起きだったりとか、24時間体制で見張らないといけないからってこと、早番とかいろいろあるっていうことね。そうですね。いいな、でも遅い時もあるわけでしょ。遅はまああります。僕いつも4時40分に起きてる、5時54分の新快速に乗って7時前には会社、学校にいますもんね。だからうちがトップやで、魚屋さんやから。朝早いな。はいはい、いらっしゃい。はい、いらっしゃいじゃないです。ありがとうございます。ホテル旅館さんにも、やっぱりお魚屋さんいて、いらっしゃい。いらっしゃいじゃない、それ寿司屋さんちゃうか。これか。ちょっとちょいちょいなんか、ここイラッとするわ。で、そのなんで 朝早く起きて、はい、でパン買うんですよね。はい、で、それで、それ1週間シフト。そうですね、だいたい1週間ごとにまあシフトが変わっていくと、一応入ってるのが今地方自治体の方なので、日勤勤務になるんです。一応土日祝は休みですね、まあ、役所が閉まってたらだいたい休みという形で、でもサーバーって一つじゃないじゃないですか。そうですね、だいたい5、60ぐらいはあると思いますね。それ全部ミラーサイトになってるんですか。あれですね、一応まあ僕らは基本的にもう見るツールがあるんで、はい、そのツールで見てるだけっていう。ああ、そうなんだ。で、実機が置いてあるサーバールームをぐるっと回って、専門すぎて全然わからない。まあ、障害起こってたら、まあ、自動的には切り替わってるんやけど、ああ障害起こってるなっていう感じですか。まあね、メールが来たら、来ましたってお電話をするという、すごいアナログなことをしてるんです。そうなんだ。サーバーってどんな形してるか知らない。知ってるよ。だって会社にもあるもん、一応サーバー。このぐらいちっちゃいやつ。あ、それね。それ本サーバーで。うん。で、あとあれで見たことあるよ。24とかで。サーバーある。ピッてさ、ビューって出て、チャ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 ってやってやるやつでしょ。なんか、この、すごい機械いっぱいのやつ。この薄ペラーやつがガチャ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 って入ってるやつなんやけど。あれ一個でね、すごい量ありますもんね。ありますよ。だから、まあ、住民台帳とかものすごいデータ量とかって言ったらね、水道料金のああいうやつとか見て、え、これ水道料金のやつなんですわ、うん、畳一畳分ぐらいですよね。何、いや、そんな、え、で、なんかその IT ってくくり広いじゃないですか、うん、かなり広いです、広いですよね、はい、で、てちゃんやってるのはどんな感じのことやってはるんですか。一応業務としてはサーバーの監視、サーバーの監視、うん、まあ、もしくは定例のバッチの処理っていう、バッチって何ですか。まあ、簡単に言うとこういうことしてくださいという、まあ、命令を、まあ、手で叩かない、手で命令しないといけないというのがあって、プログラミングするみたいなもんですか。もう元からあるプログラムを、うん、はい、まあ、今日はこの日なんでこのプログラムをやってくださいというお願いをする。データが膨大にある中のやつを、まあ、SQL みたいな、うん、やつで、SQL ってもうわかんて、その専門用語いっぱい言うてこの辺に解説紙が出てる感じですね。いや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 、信じろ信じろ、そうなんだから式入れて、で、カーンってやったらペラペラペラってやって、ダーってこうね、データがこうまとまってくる。一つ物を申していいですか、はい、うん、IT 系の人ってね、みんな分かってる前提で喋ってるでしょ、うん、全然分からへんから、全然分からへん、ほんまにほんまコールセンターとかかけてもなんかもうイラッとする時あるもん。例えば、うん、20歳の人だけ、うん、大腸からっていうような命令を打つわけよ、うんうん、たら住民大腸から20歳の人だけが、うん、巻いた表になって出てる、うん、それはまあまあね、まあ、っていうようなことをやるんやね、うん、じゃあ楽しいですか、そのお仕事は。そう、嫌いなんですよ。意味が分からない。意味が分からない。いや、僕も実際ね、うん、サーバーを扱ってたけど、うん、嫌いやった。もう大体使いながらも、こいつらほんま言うこと聞かへんなと思いながら。言うこと聞かないんですか。言うこと聞かへんね。パソコンは言った通りには動かないですよ。うん、書いた通りにしか動かないです。ほんまにそうです。融通聞けへんってことね。融通聞かへん。字が一個間違っても言うこと聞けへんとか、そういう感じ。だから入庁したてのお役人さんより言うこと聞かないです。もう。ちょっとでも変わったことがあったら止まってしまうんで、ね、うん、へえ、だからそれを面白い、それをいちいち、うん、まあ言うたら、電卓に1足す2足す言うてイコールでするのが、うん、まあ、SQL っていう機能なんですよ、うん、その命令を送るんで、うん、それを組み込んで自動的にポンってボタン1つ押したら、うん、
ダーって自動的にいろんなことをやってくれるのを、まあ、Java スクリ Java とかそういう言語があるんですよね。 C 言語とかでそういうの会計ソフトとかで SQL サーバーのなんちゃらとかってね、うん、だからこう言わはんねん向こうの人は、うんうん、それ分かれへんから電話しとくSQL サーバーがどないやこないやってそれどこに出とんかも分かれへんからかけとんのにやっとするわねえ、なさら分かってる感じ、まあ、一応、まあ、ヘルプデスクの業務も過去、うん、神戸の方でしてたので、うん、そのお客さんそんな感じになりません、うん、あのデスクトップにこんなマークのやつありませんかってデスクトップって何ですかから始まるんじゃん画面え画面に、うん、コンピューターの画面に、うん、こんな感じのマークありませんかそれダブルクリックしてみてもらえますぐらいから行くのよ、うん、あ画面がこんな操作画面出てきたでしょで下のところに一番てっちゃんそんな感じでやってるんですかもしもしって感じでするかそんな感じまあ、一応状況を聞かせていただいてっていう、はいはいところと、まあうん、本当に立ち上げパソコン立ち上げてくださいって言ってこうやって縦に立てる方がいらっしゃるんですよ世の中にはそうそうそうどう思うよでパソコン閉じてくださいって言ったらほんまにパターン閉じて見えなくなりましたって言われるんですよそうなんよねびっくりしますけど本当に起こりうるんですそれが今でこそね面白い今でこそねプリンターのドライバー言ってたあのだからドライバーっていう表現も、ね、いやだからほんま分かりにくいって、ね、いや分かってるよ私はね起動ツールも今目の前にここに映るみんなのために私はちょっと今ちょっと大げさに言ってますから知ってますよ私ドライバー使ってって言ったらほんまにレジ回し持ってくる人がおるのよでもねそうなりますよねなりますねサーバーとかさ知らんやんそんなもう知らないですよ知らないですよね基本的に話してる中で、うん、ただ一番厄介なお客さんは、うん、ちょっと分かってる人なの、うん、ああ私のこと言ってるの変にいじくり回してもうどうしようありませんってなってから持ってくる人が手遅れになってんだよね大抵手遅れですだってちょっとなんかやりたいやん、うんちょっとぐらいで大丈夫です、うん、ほんまにもうどうにもならん状態でから持ってくる人です、うん、なるほどねもう無理ですってなる、はい、それすいませんそれ僕です僕ですちょっとした人ね、うん、なるほどねでできるわとか言ってこねくり回してからあこれはもうあかんわってで電話かけてどうしようもないですっていうどう電気も開けた形跡があるとかそうなんですよね直そうとして開けたうんうん、当然メーカー保証外になるんでやめてください、ねうん、パソコンを解体するってことですか中開けて直らへんかとか、うん、データ抜かれへんかって調べはったんだろうと思うんですけれども、うんまあ、そのなってしまうともうダメです、うん、直せないんでもう我々ではそうなんですよてちゃんね嫌やって言いながらねでもそのお仕事についてらっしゃるってねすごいことですよねまあ、一応高校はその大阪電気通信大学高等学校っていう、まあ、一応理系のところに一応出てるのでしゃあなしにやってるというしゃあなしですけど自分のできるのはこのぐらいしかないというでもゲームとかやっぱ好きなんですかまあいろいろもうだからパソコンのゲームやりながらパソコンでちょっと勉強してたっていうのはあるんですけど結構ね、うん、そのプログラマー志望の人もゲーム好きやからプログラマーになりたいっていうプログラマー志望で就職して、うん、実はプログラムを組みたくて入ってないからなんか思ったんとちゃうとかってやめはるんやねうちよかったよハックに先入れたから、うん、よかったあれはいいね、うんうん、僕は高校で専攻としてデジタルゲーム開発コースというコースがあったんですよ。一応それを作って、うん、一応学校の課題としては、うん、1学期にブロック崩しを作って、うん、で2学期にシューティングゲームを作って、うん、3学期にいわゆる落ち物パズルっていう、うん、まあ落ちてきた色の色を揃えて消えるというものを、うん、1学期ごとに作るという、うん、それは言語は何？ C 言語で作ってました。 C 言語、はい、まだ嫌いなんや C 言語が。そうですね、やってて思ったのは、うん、あ、向いてない。そこで気づいた。プログラムあかん俺っていうなったんですよ。で、うん、で大学は別の文系に逃げたんですよ。そもそも私、うん、成績国語と英語がすごい凄まじく良かったんで、そうなんだ。そうなんですよ。ただもだから理系科目多いんですとかく もう 3C までやってたんですけど、分からへん、もうなんか算数嫌やっていう数学嫌やっていう、
なりながら気がついたらまた結局パソコンの仕事に戻るという謎や、あの逃れることできなかったっていう。すごいてっちゃんの道のりなんか険しいな。険しいあの、まあ、パソコンから逃げれない人生でしたね。へえ、もう何年ぐらい今の仕事されてるんですか。今の仕事大体3年ぐらいですね。僕あの、まあ、コンピューター関係35年間仕事をやってて、あの一番初めがもう日本で初めて16ビット機ができた時代にそれを使って、それまではもうコンピューターって言ったらダーッと売ってて、パンチってね、知らんやろな、こういう紙のテープをプログラムに打ってダーって流したらプログラムが走るっていう、なんかテレビで見たことあるかも。そうそう、あのね、ウルトラマンぐらいの時に磁気テープこう回ってるコンピューターが映ってたりなんかしたんやけど、それの前ぐらいなんですけど、でそういうところからずっとコンピューターと付き合ってきて、うん、コンピューターが、うん、まあ言うたらはっきり言ってこの携帯、うん、スマホコンピューターなんだよね、うん、これになるとは僕は思わへんなんだね。生きてるうちに速度すごいよね、うん、なるとは思わへんなんだね、うん、だから今パソコンの形、ノートパソコンの形してますやん。でも中身、はっきり言うとあれぐらいの傘いらへんのですよね。あんな傘がいらない。だからあのイチゴジャムのあれぐらい。だから、こう、その、タイプするのに、キーボードがあんだけの大きさいるからこの形してるけど、中身実はこんなもんで足りるんです。でも画面ついたら困るからね。うん、まあ画面はね、うん、今照射型って今度開発されてて、壁にでもどこでも、でもしくはメガネかけたらメガネの中にそのディスプレイが見えてるバーチャルになる。スパイ大作戦みたい。すごいね。そんなんも開発されるようになってるんだけども、やっぱり人間工学的にはね、やっぱりあのパソコンの形してる方が使いやすい、うん、なんかすごい熱く語ってますけどどうですか。あの本当にあの業界の先輩業界の先輩ということでもう言うか、あの業界に入りたいっていう人を排出しようという仕事なんで、ああなるほどなるほど、まあ、しんどいでっていう、うん、しんどいで、大体こうやっぱり入れ替わりの激しい業界なので、ね、大体1年持たない人が結構多いですね。でね、やっぱりね、特性がなかったらもう半年で辞めるんですよ。まあ、自分にもちょっと適正ないな、もうちょっと無理やなって思ったらもう半年でも値上げてしまうんですよ。いうのも会社に行くのが辛なるんですって。うーん、息子もねプログラミングを3年、うん、4年ぐらいやってるでしょ。で最初スクラッチからやってるでしょ、うん、でそれが今なんか言語始まったでしょ、うん、その入り口のとこですごい顔してたもん、帰りしなり、うん、先生が辞めるんちゃうかと思って心配してたってでも今はなんか一個またクラスが上がって、ね、うん、そうそう、なんか自分でキーのなんかができるようになったとか、ね、そうそう言ってて、うん、でも聞いてたらあの時の苦しみは今のこんな感じなんやなみたいな、悲壮感漂ったすごかったよ、びっくりしたの、うん、ドヨーンっていつもウェーって帰って行ってたのに、ほんでそれを先生にお伝えしたら、いや、 やっぱりゆうすけくんあっちの方が楽しそうやったからもう一回スクラッチに戻しましょうかって話も出たぐらい、うん、しんどかったみたい。だから折れて半年とか1年で辞める人がいるっていう感覚が私には分からんかったけど、あのね、IT ってそんな感じだよね。ものすごい挫折感が出るのよ。なんなのその挫折感。俺には分からんとか、分からんっていうか、生きていく権利はあるんやろかぐらいまで落ちる人が。なんで機械に支配される感じ？あのね、敗北感。そうなん？もうなんか本当になんかこう、例えばユーザーサポートに出てきたものが、うん、原因不明、分かりません、うん、とは答えられないんで調べるんですけど分からないですやっぱり、うん、で何の原因かが分からないんでお客さんも説明できへんで、うん、回答時間は迫ってきている、うん、でこうやってガーッとでお客さんもだんだんヒートアップしてくるやっぱり、うん、するよね。で早なん直さんかいとか言ってだんだんあの、うん、荒い晩秋弁の方とか怖いね、電話がまた怖い汗かきながらこれちょっとですねとか言って私もアップルセンターに電話して3時間ぐらい喋ったことあるけど問題解決できず、うんうん、なんかユーザーサポートでやっぱりこう、うん、パソコン未経験だってくるとやっぱりこうヘルプデスクとかそっちに行かかるで多いので、うん、となってくると、うん、コンピューターの、うん、じゃ基礎を覚えながらやりましょうねって言うんですけど、うん、じゃあもうお客さんと話してる時にもう、うん、
お客さんとね、自分の知識が足りひんがためにちょっとお客さんに変な案内したりとか、そう言ってまた喧嘩になったりとかで、一番すり減る現場なの。なるほどね。実は職業訓練校も経営してるんですけども。経営してるの？会社ね、僕の、学校を舞台の会社がね、実は富士通のパートナーズ会社で、でヘルプデスクも持ってるのよ。ヘルプデスクの入れ替わりものすごい激しいです。だから辞めたんやけど、誰かヘルプデスクに補充で卒業生行かへんかいって、みんな嫌がるもんね。すごい世界やね。まあ大体もうなんか辞める人と辞めへん人大体分かってくるんですよ。だから10年ヘルプやってるって言ってたら、もうそら大体すごい人ですね。無責任やね。問題の先送りがうまい人、責任感のない人は怖い怖い。ちょっと言葉選びをちょっと柔らかくしまっていいですかね。怖いから。何かミスりました、すいませんでしたっていう時の、まあ、天気予報と一緒ですけど、外れた、天気外れました、ごめんなさいってなった時に言い訳がすごい上手い人、もうすり替えるみたいな。すり替える、もうお客さんが、あ、そう、私はないなって言って引っ込んでくれる。もうその時に女心と秋の空、もう変わりやすいんで、なかなか難しいんですよね。もうてちゃんあれやね、女の子口説、あれはもうめちゃくちゃお上手になったんちゃうんですか。いや、でも未だに彼女は一人もいらっしゃる。募集中って、ちょっとこう買い取ってあげていいですかね。でも ISD 個性心理学にこの頃、はい、興味を持って、でそれを極めれば、彼女もできるんじゃないですか。まずはちょっと、それをユーザーサポートに生かそうというところがあるから。あ、そっちの方か、そっちか、仕事の方で。そっちか、めっちゃ真面目。いや、もう人生のパートナー早見つけた方がいいんちゃうかなと思うんやけどね。そうやね、ちょっと癒される方がいいよね。うん、てちゃんにとって癒しの時間ってどんな時間ですか。癒しの時間は、そうですね、はい、もうほとんどなんか何も考えんとぼーっとできてる時間があると、本当に消耗してますね。脳のパフォーマンスを休めたんだね。ちょっと重症、重症やね、それ。だからもう本当に10分20分ぐらい、本当になんかこう一回こうなんか再起動じゃないですけど、ずっと止まってる。メモリークリアね、再起動でメモリークリアね、はい、なんか目の前に分かる分かるみたいな顔してあるとか忘れますよね。もう固まってしまいそうやから、もう再起動でメモリーを一旦クリアするね。フリーズする前に一回シャットダウンする。いや、シャットダウンではメモリークリアしないの。あ、そう、どうすんの。再起動せな、メモリーはクリアできへんから。シャットダウンしてもそうなんや、メモリー解放ならへんのよね。これね、結構みんな知らへん。知らん知らん、それはちょっともういい情報を聞いた。それ、ちょっと社会の貢献のために言ってください。再起動してくださいって、メモリーをクリアするよ。もう言うたよ、全部。パソコンが重たいなと感じた時は一回再起動で、デスクトップにはあまり画像ファイルとか重たいファイルが入ったものをデスクトップの中にフォルダ置かないように。へー、あれも重たくなりますのでね。あ、そうなんや。うわ、はい、今日のそれ聞けただけで十分満足しました。だから写真撮ったやつなんか、フォルダに入れてデスクトップにポンと置いてるやん、それだけで動作ものすごい遅くなる。了解しました。では一旦コマーシャル行きます、はい、いってらっしゃ い, シャナナンバー。シャナナ TV 内でのプレゼント企画や1日番組パーソナリティになれちゃう抽選券をゲット。シャナナ TV を楽しんでいただくためにこちらご登録いただきたいと思います。はい、シャナナンバー、はい、こちらの方がシャナナ TV だ。あなたもワンデーパーソナリティになって非日常を味わってみませんか。ご登録はこちらから。ご登録者全員にシャナナステッカーをプレゼント。シャナナンバー、おかえりなさーい。はい、告知 PR タイムです。3分間の、お時間で好きなことを喋ってください。ではどうぞ。いろんなことをやりすぎてて、はい、何を説明してやらいいのかわからないんですけど、とりあえず私はFacebook はやっておるんですけれども、はい、自分から発信してないというので、ほとんど私のアカウントを見ると全部シェアがガーッと並んでいるという状態なので、私経由でシェアしたものを見ていただいて好きなの入ってくださいっていうのが一つ目の告知です。なるほど、いいね。はい、はい、僕自体に売るコンテンツはないので、皆さんがご自由にシェアしたものを見てくださいっていうところと、健康の一環、ボイストレーニングの一環として、あんま声出てないんですけど今。で一応
オペラホリスティック協会というオペラオペラをで発声トレーニングをして、どんなことするんですか。本当に一回発声をして、はい、で実際、まあ、なんか曲に乗せるといいので、お前実際オペラ歌ってる、ここで歌ったったりはできないんですか。ちょっと著作権的なので。ああそっかそっか、残念残念。あそれはあるね、で私が実際歌う発表会は5月の5日に、ちょっと場所未定ですけれども、また、はい、アカウント見てたらいつの間にか更新されてますので、よろしければ見ていただければ。興味ある方はね、はい、めっちゃ高い声で歌う感じですか。私はテノールですね。テノール、まあ、男性の中では高い方ですね、確かに。裏声は使えるんですけど、裏声使うとまたどこの人がなんだってなってしまうので、はい、なるほど、はい、なるほど、もうしらーっと真顔でおもろいこと言う人なんですね。オペラってなんかイメージ全然違ってちょっとびっくりしました。もう言ったらえって顔されるんですよ。で結局最終的に何してる人になるんですか。そうですよね。IT の人意外といろんな興味を持つんですよね。でいろんなだから話聞いてると、いや僕 IT やりながらフットサルやってるんですって。でフットサルまではいいんですけど自転車乗ってます、でどこまで行ったんですかって言ったら、いや尾道は自転車まで行きましたけど、なんかもうなんか死なないかもザーッと自転車で行ったんですとか言って、で帰ってきたと思ったら怪我してるんですよね。何してんねんって。IT の人意外と怪我する人多いですね。理由は外で休みの日に体を動かしたんです。で体を動かしないからやっぱ怪我するんで、普段動かせへんもんね。あ僕もよく考えたらそうやな。週末に飲みすぎて階段20段転げ落ちたのも普段運動してないからね。もう IT 業界の闇を見ましたよ。そうなるほどね。週明けたら骨折とかたまにある。そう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 、骨折ね、骨折もします。そんな話ばっかりしてても IT 行きたい人おれへんなりますけど大丈夫ですかね。楽しい業界ですので皆さん遅いわ。どんだけ今まで笑かすわほんまに。はい、あとてっちゃんなんか思い残すことないですか。思い残すこと、この番組ですよ。違う、この番組のこのてっちゃんの時間でもう十分発揮できましたか、はい、っていう。事故になるから、事故になるから、喋って、事故になるから、もう本当に思い残すことはないですか。ないです。すっきりしました。もし足りなければまた来させていただければと思います。ぜひ来てください。よろしくお願いします。今日はどうもありがとうございまし ました。皆さんではさようなら。僕は君の大人のおもちゃさ。